は日本クラウド未来出産を迎えして楽しいお話を伺っています。本当に今ね履歴書みたいにね語っていただきましたありがとうございます。今ちょっと休憩の間にいい言葉をおっしゃったのでぜひねその言葉をね、はい、あの皆さんにもねご披露願いませんか。あ、そうですか、はい、いや私もあの本読むのはものすごく好きで、はい、まあ、昔のいろんな本大好きで読んでますし、はい、で、まあ、あのまあ、この年になりましたし、うん、まあ、ちょっとデビューする時にそうだと私にはこのデビューする年に辰年の生まれですから辰、はい、年でデビューしたらいいだろう、はあ、生まれか辰年そうです、はい、で辰年でデビューするのにそうだと、はい、古い古事記の中で、うん、恋が滝を登って辰になる龍になるという、はい、ね、すごい言葉がある、はい、そのデビューを自分で語ったらいいじゃないかというのが私の、モチベーションがありまして、それで頑張ろうという意識、はい、それでこの龍の世界のポスターなんです。親父の馬はデビュー曲なんですけど、はいはい、この置物もちょっとすごいですね。撮れるかな、はいはい、この置物もすごくね、あの後ろも龍の絵が描かれていて、はいはい、そしてあの実は CD のジャケットもそういう風になっておりまして、はい、それでこのバックですよ、はい、バックも。そうですね、これは全部ポスターとあのカメラマンがこういうふうにやってもいい、ああいうふうにやってもいいってやっぱり自分たちの作っていただきました。本当にありがとうございます。でもこのね、あの顔も決まってるしね、着物のとこなかなかポスター皆さん悩まれて ね、 そうですね、あのどんな あのお衣装がいいかとか、はい、後ろは何がいいかとか何色がいいかって皆さんすごくね、はい、悩まれるの。でもこれパッと決まった、もう一発でしたですね。で私、まあ、こういう初めてですから、うん、あまり余計なこともわからないしまた言うこともないなと思ってて、うん、みんなお任せしちゃったので、うん、ざっとどんどん決めていただきまして、うん、そういう点では本当に時間も早く決めていただきましたね。まあ、わからない道だから、はい、とっても周りにプロフェッショナルの方がお集まりになったようですから、その方たちをお任せしたことがむしろそうですね、うん、ラッキーを呼んだんじゃないですかね、はいはい、で未来さんという名前がとっても珍しい。あの未来、あの未来ね、はい、って書くのかなと思ったら、はいはい、三度来るんですね。これは未来先生にお出会いした未来先生が来るんだった、はい、私の師匠である未来司という先生というのが一人いらっしゃいまして、で私一番弟子なもんですから、先生未来と言っていただけませんかという話で、うん、したらあいいよと簡単に言ってくれたもんですよ。で私が下、うん、秀之助という名前なんですよ私は。あら、でまさか下長く続くの前だから秀だけ秀を取って未来秀というつけました。自分でつけました。そうそう、優秀な方なんだとは思っておりましたが、いやいや秀之助さん、そうなんですよ、まあ、その名前いいです。いいじゃない、いや、まあ、なんかお侍さんみたいだけど、いいですよね、はい、でももしかしたらあの秀之助さんでも良かったかもしれないけど、うん、あのなんて語呂がいいですね、未来秀さん、はい、それを非常に私なりに何か面白い、何かでどっかで見たのか知りませんけど、うん、あの3文字というのは非常にいいんだということで、漢字で3文字、ひらがなで3、うん、これ3文字3文字、はいはい、あなんですよ、よく見てもらうとそうなってるんで、うん、それでちょっとあの、うん、ある占いの先生に、うん、こういう芸名でこういうふうにして出たんですけど、なんとかなるでしょうかと聞きました、うん、人結構いい名前じゃないと、自覚もいいと、うん、もしかしたら有名な歌手の前歌ぐらいまでいけるんじゃないとか言われましてですね、その気になって頑張ろうと思います。そうで、歌もしっかりしてらっしゃるし、私は聞かせていただいてますので、本当にあの、北島三郎さんのようなあの力強さがね、あの一回伺うとやっぱり耳に残りました。ありがとうございます、ね、だからね、やっぱりあの歌ってあの素晴らしい楽曲をいただいてるっていうことももちろんですけど、歌い手さんがどう表現するかということもありませんか、はいはい、それで、はい、その言葉っていうか私が習った先生の、まあ、天井誠さんっていうのは作曲家なんですから、はいはい、その作曲の先生にレッスンを受けました、はい、でその先生はそんな歌なんかうまく歌わなくてもいい、歌詞をきちっと伝えるように歌えて、これが非常に厳しくて、うん、本当に、まあ、分からなかったらその分からない時は喋りなさいと言うんですよ。だから本当にありがとうという時ありがとうって言うか、ありがとうだろって言うか、そういう歌い方しなさい、で言葉を大事にしなさい、そういうふうに教わりました。だから非常にそういうとこ本当に、まあ、ああこういうことなんだなと、あのやっぱりありがとうっていうのは口で唱えちゃうとダメなんですよね、
心からそうなんです、ね、ありがとうって言わなくちゃいけないのね。状態、はい、も同じなんですね、はい、その先生が言うのにはいつも言葉を大事に、女の人でもいい女も悪い女も変な女も嫌な女もいるんだから、うん、その女というのはどういう女か言わなきゃダメだって言われまして、あ、そうですか。あ、そうかとか思って、あ、なるほどね。あのとってもあのお声も立つお声で、いやいや大きな声で、本当に力強いの声もね、太いしね。だけどそれをあえて先生がその詩を歌いなさいとおっしゃったことがすごくよく分かりましたか。はい、まあ最初は分かりませんでした、うん、でもこのお前とならば歌うようになってから、うんうんうん、やっぱりこうそういう言葉で歌わなきゃいけないかな、うん、そうやって伝えるのにやっぱそうだな。そう、はい、だから演歌と歌謡曲のね、この日本人の心の歌は、はい、そういう意味では皆さんに本当にアピール度はね深いし熱いの、ね、本当に伝わると、うん、伝わるの。そうなんですよ。だから僕の生意気なようなんですけど、私の近場にあのボランティアやってるあの踊りのお師匠さんの先生のチームがありまして、はい、その先生が時々空いてる時一緒に手伝ってくれないっていうことで、ホームだとかいろんなところに、はい、慰問ですか、はいはい、一緒に連れてもらって歌うんですよ。いいですね。その時に本当にまあ前にいらっしゃる方みんな車椅子の方が全部座ってる方が最初 何してるか分かんないような人たちじゃないですか、正直な話、うん、それが1曲2曲3曲歌ってくるとだんだん目が開いてきて、頑張れというね、喜んでくれるありがとうっていう態度が出てくるんですよ。その時に、あ、私がこんな歌でこんなに喜んでくれるのかと本当にじっと来ちゃいまして、あ、ご自分のことからこんな歌なんておっしゃってますけど、はい、本当にね、あの心が通じ合えるっていうね、はい、そういうことがね、あなたは心が通ったんですね。だから本当にありがたいなと思いますね。皆さんが頑張れって言ってね、はい、あの私もちょっとそんな仕事をね、あの見たり自分もしたりしてるのでね、あのそういう人方がそんなにあの感情で生きてないじゃない、はい、そうですよね。そういう時に、はい、あのとっても歌で励まされたり、そういうことを目の当たりすると感動しません、ね、感動します。で、まあまあ年代そんな違わないんだけど、一応車椅子に座ってるおばあちゃまが行くと手出してくるから拍手してやるじゃないですかと言ってくれるんですね。ちょっと私もじっと来ちゃって、おふくろ思い出したりして、あれって歌詞飛んだりドキドキすることもあるんですけど、本当にこういう世界が歌ってこういうもんだなと、それから歌を大事にしようという気になりましたですね。本当にすごい力ですよね。じゃあ、真っ白に近いけど声でかいんですよ。見えませんから言わないでください。お前とならばっていうのは今一番、はい、今今、はい、これはどういう、これはやっぱり男、自分の男の根性、俺の根性は岩のように強いんだよという根性を作ってもらったと、はい、まあ岩のように強い根性だから、はい、まあ、どっちかというと情け深いですよ。皆さんね、この親父、これと岩根性とこの、親父のオーマー、これはもうサブちゃん系の歌なんですよ。本当に力強くてね、はい、そういう歌で、あ、そうですか、はい、まあ、とにかくあの、まあ、あの歌を通して、はい、皆さんにその元気を与えたり夢を与えたりするのが大切なお仕事だと思いますけれどもね、はい、あのやっぱり心を通い合うような歌い手さん、そうですね、慰問に行った時に、はい、まあ、ちょっと体も病んでらっしゃる方も多いかと思いますが、はい、どうぞ皆さんに力を与えて差し上げてください、ね、あのお忙しいと思いますが、あのステージも結構ですが、またそういう慰問でもね、はい、頑張ってやってらしたら未来週皆さんにはね力強く応援してくださったかもしれませんね。よろしくお願いします。素晴らしい歌い手さんです。今日はね、未来さんのね、いろんなお話を伺いながら、歌はこうやって歌わなくちゃいけないだっていうね、お話を私よく分かりました。いやいや、聞いてらっしゃる皆さんもね、感動されてると思います。ぜひこれからも頑張って歌い続けてください、はい、今日はどうもありがとうございました。それではごきげんよう、さようなら。今日の今日まで向こう見ず、自分勝手なこの俺なのさ。何度お前を泣かせたことか、陰で泣いても笑顔くれた、そんなお前が
団の未来衆と申します。親父の方までデビューし第2弾お前とならば、おかげさまで、いろいろ埼玉地区から足立区にかけて、少し皆さん方に覚えてもらえるようになりました。どうかこれからもよろしくどうぞお願いいたします。